Do you know any Japanese? No, you never taught me any Japanese. Any words? Oh, arigato. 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 英語で言えなかったことを日本語で言えたりするなと思って、たまたま日本の大学のことをしてて、で日本にも興味あったから来ちゃったんで、本当に最初6ヶ月だけを来るつもりだったんだよね。でもうどんどん自分に会おうと思って、もう全然僕日本人だったのかなぐらいハマってて、もう俺多分日本で一番空気読める外国人じゃないかなって勝手に思ってるんだけど、なんで自分の国でやれないのとか、いつまで日本にいるのとかよく聞かれるんだけど、文化だけじゃなくてやっぱ言葉が素晴らしいなと思って、それ日本人気づいてない日本人もたくさんいるなと思う。音楽を始まるのは C からだったんで、やっぱ C をすごい大切にしてると、日本に来た時ずっと英語でラップやってたんだけど、わあかっこいいけど何言ってるか分かんないっていう顔を見飽きて、何のために音楽やってるって考え直したら、人に伝えたいことがあるからやってるから、伝えてないんだったら意味がないなと思って、日本語も勉強してて自分で C をちょっとずつ書けるようになったけど、書けるようになったほど、うわ英語で言えなかったことを日本語で言えたりするなと思って、その文化的にもやっぱアメリカの C の内容と日本の C の内容は、日本の方が自分の中身というか自分の弱いところも言えたりするから素敵だなと思って、悲しいはサード、嬉しいはハッピーっていう、そういう一言で直訳できる言葉もあるけど、全然直訳できない言葉もある。分かったらものすごい楽しくなって、どんどん日本語の歌詞を書きまくったんだよね。日本語をこんなに素晴らしいんだよっていう、日本人を改めて思わせたら、成功だなと思う。今まで2人も大切な人は亡くしてしまって。